こんにちは、ウィンザーラケットショップ横浜店の斉藤です。こんにちは、ナビゲーターの道島です。本日は場所も違いますけども、はい、成績桜ヶ丘で、はい、久しぶりに、収録をしておりますけれども、はい、今日やっていくのは、はい、ライバル対決です。はい、何と何をライバルでしょうか。はい、こちらの、はい、バボラのエクセル、はいはい、とテクニファイバーのエクサンバイフェーズ、エクサンバイフェーズ、はいはい、この2つをライバルでということで、はい、この番組は、打った感想だけではなくてトラックマンデータを用いて、どう違うのか、どうライバル同士の戦いになっているのかというのをお伝えするコンテンツでございます。ではやっていきましょうか。はい、はい、ではよろしくお願いします。はい、お願いします。では斉藤さんやっていきますが、はい、ストリングスのライバル対決はこれが第3弾、はい、そうですね、アーマードと、はい、ブラスト、はい、でブラストとレブ、はい、ポリツァレブ、はい、やって、今回第3弾ということで、はい、今回は柔らか系だと思うんですが、そうですね、はい、じゃあ、エクセルからご説明いただいていいですか。はい、はい、もうバボラの中でも、はい、まあ、一番代表的なストリングスだと思います、うん、一番、まあ、柔らかさもあり、うん、反発性もあり、うん、やっぱり広い年代の方に使われているのがこのエクセル、はいはい、最高級のガットだと思います、はいはい、それに対してテクニファイバー、はい、この X1 バイフェーズっていうストリングスもやっぱり、はい、まあ、一番貼られる方、うん、年間でも一番多いとは思います、うん、はい、それぐらい、まあ、柔らかさと反発性もありますし、うん、まあ、どちらもフランスの会社というか、うん、ちょっとフランス、そうそう、フランスの会社ですね、はい、はい、まあ、ラケット、ストリングスには、はい、まあ、ナイロンという素材で作られたものと、はい、ナチュラル、はい、いわゆる牛の腸、うん、天然素材ってことですよね、はいはい、で作られたもの、そしてポリエステで作られたもの、はい、あと、まあ、ケブラーとか若干ありますけども、うん、ね、はい、この2つは、はい、ポリウレタン、はい、ナイロンにそうポリウレタンっていう、はい、まあ、そうですね、接着剤のような形ですかね、はい、牛の腸を束ねて、うん、最終的にそれを密着させる、うん、レジンっていうんですけど、接着剤、はい、またコーティングにナチュラルとして使われてもポリウレタンであると、はい、その牛の腸じゃなくて、うん、ナイロンにしてその樹脂とコーティングをポリウレタンにしたらかなりこう柔らかくなる、ね、はい、要はナチュラルライクになるというところで、はい、各社いくつか出てますもんね、そうですね、はい、ダンロップさんとかあとウィルソンからも出てますし、はい、というところの、まあ、代表格、代表的なものだと思います、はいはいはい、なのでかなりナチュラルっぽいイメージを持ってどうだったかというところになります、はい、そうですね、そんな感じでよろしいでしょうか。大丈夫です、はいはい、どっちの方が売れてるとかあるんですか。売れてる数はエクサンバイフェーズ、まあ、毎年ね、はい、年間ランキングやったらトップに来るというところ、はい、そうですね、はいはい、でもエクセルもやっぱり根強く人気はあると思いますね、うん、そうですね、はいはい、なのでこの2つを比較していきたいと思いますが、ここで登場いただきますのが、はい、ヒロシーズと、はい、いうことで、もうここにはいないですけど、いないというか、そうですね、立川に加藤さん行かれて、はい、長尾さんが新宿におられて、はい、テストの時はこちらに集合いただけるというところになってまして、ね、じゃあ打ってるところから、はいはい、行きたいと思います、こちらになります。まずは加藤さんの、エクセル、はい、125でございます、はい、この125というのは太さを示しておりまして、ゲージですね。そうですね、はい、やっぱり貼られる方も、うん、まあ、ゲージとしては 1.25、1.3、1.35と出てるんですけど、うん、1.25 が一番売れてます、うん、でこちらがテクニファイバーの X3 バイフェイズで、うん、1.24、はい、ですから 0.01 ミリ細い、はいはい、そうですね、まあ、ごくわずかではありますがというところになります。はい、はい、というところで打っていただきましたので、スコア見ていきましょうか。こちらになります、はい、上がエクセル、下がエクサンバイフェイス、まずはスピード、はい、普段よりなんとなく出てる感じはあるんですけど、変わらないです、ほぼ変わらないっていうですね、はい、スピンレート、おエクサンバイフェイスの方がかかってる、はい、うん、これ表面コーティングは別に特殊なものされてないですよね、両方ね、されてはいないですね。よくシリコンコーティングとかして、はい、滑ることによってスナップバックを生むっていうこともあったりしますが、うん、これは特に滑らせてはない、うん、そうですね、それはないですね、うん、ただ結構張り替えでまあ持ってこられて2ヶ月3ヶ月あっても、うんはい、比較的バボラのナイロン系のストリングスって、はいはい、目ずれがあまり大きくしてることって少ないんですよ、はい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 、そうすると結構まあ戻りがいいんじゃないかなってちょっとイメージがあったんで、戻ってるかずれてないか、うん、っていう感じはあったんですけど ね、はい、アングル見たいと思いますが、はい、アングルも、バイフェスは上がっている、う
クリアランスも全然、バイフェンスの高いところ通ってる、うんうん、距離はもうほぼ変わらないというところで、うん、まあ相対的にスピードは変わらず、うん、でもスピンがすごく差が出てる感じですね、はい、なぜでしょう、ね、反発性はなんとなくバイフェンスのイメージがあったんですけど、うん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 、スピンの差は結構大きいなっていうのはちょっと驚きといえば驚きですね、うん、なんか私の勝手ながら想像では、うんはい、X3 バイフェンスの方が元気、うん元気って言ったらいいですか、あのずれてピョンとしっかりこう戻るっていうんですかね、うんうん、でエクセルの方はもしかしたら、まあ、さっきの話とちょっと違いますけれども、うん、こう戻る力が、うん、バイフェーズの方が強いんじゃないかな、うんうんうん、まさかゲージがね 0.01 細いから引っかかってなってことはないと思いますね、うんうん、そうなると感想的には、はいはい、バイフェーズの方がちょっと硬い腰があるって思うんじゃないかなって思うわけですよ、うんうんですね、元気がいいってことは、はいはい、どう答えるかですね、ピンピンしてますからね、はい、で聞いてみましょうかね、はいはい、じゃあ加藤さんのコメントこちらです。手元での飛び出し感パワー感どちらの方が感じましたでしょうか。飛び出し感は X1 バイフェーズ。バイフェーズ、はい、はい、手元の引っかかり感、回転かかってるなと思ったのはどちらでしょうか。回転もバイフェーズ、はい、両方ともにバイフェーズ。そうですね、はい、打ってる打球感としてはどう違いましたでしょうか。打球感としてはエクセルの方がやっぱり瞬間的な食いつきというか柔らかさは、はい、大きいですね。ボールを包み込んでるよ。そうですね、はい、バイフェーズの方は包み込みつつも、包み込みつつその歯切れのいい打球感というか飛んでるような、かなり飛んでくれますね。飛び出してる感じ、はい、あえてそのナチュラルと比べるならばどちらの方が近いでしょうか。エクサバイフェーズの方がそうで近い方ですね。なるほど、はい、まあ、ナチュラルってね意外とちょっと硬さがあったりするっていうこともあるので、うん、ただ柔らかさだけ振動吸収性だけを取るとエクセルの方が良かった。そうですね、エクセルは非常に柔らかいのでその腕の負担も少ないと思いますし、そういった部分でおすすめしたいですね、はい、そうそう、対象ユーザーはちょっと違いますか。変わってきますね。柔らかさを求めている方には、はい、あ、もうエクセル、エクセル、はい、一押しですね、はい、ただその中にもやっぱりパワーとか、あー、弾き出しを求めるならバイフェーズ。バイフェーズですね、はい、なるほど。柔らかさだけでも完全エクセルですね。そうですね、はい、わかりました。じゃあ、加藤さんがスイッチしなければいけないとしたならばどちらを選びますか。 X3 バイフェーズ選びますね。その心を聞かせてください。心というのはやっぱりそのスピン性能がいいっていうのと、やっぱそのストリング同士の滑りがいいんでそこが大きいのと、やっぱ打球感が心地よいというのが一番ですかね。爽快な感じも。そうですね、はい、わかりました。ありがとうございました、はいはい、ということで、はい、はい、加藤さんのインプレーということでしたけれども、うん、スピードも、はい、回転もバイフェーズがかかってるとおっしゃってたけれども、はいはい、スピードはあんまり違いがなかったというところでは、はい、やっぱりそう弾きを感じてるのかな。でもスピンもだから食いつきもあるし、うん、でも打球感としては、うんうんうん、その柔らかさっていう意味ではエクセルの方がやっぱり上っていう話はしてますよね、うんうんうん、そうですね、うん、だから柔らかさを求める振動減衰性、うんうん、すごくこうグッとこう持つっていうことだけを捉えたならば、うん、エクセルの方に分があるのかな、ね、はい、ただそれがしっかり戻ってこう飛ばしていくのがバイフェーズなのかな、うんうん、やっぱりナチュラルに近いっていうことになるのかな。うん、そうですね、まあ、どっちをそのメインに捉えていくかっていうところはあると思うんで、うん、でもねやっぱり ありましたよ、このポリウレタンを使っているストリングスを開発するときには、うん、とにかくマーケットにある、うん、一番柔らかいものを作ろうとずっとしてました、うんうん、はい、だからエクセルよりも柔らかいものを、うん、例えばテクノハブだったら TGV とかよりも柔らかいものとかっていうのをいつも作ることによって皆様の支持を得れるというのはあったので、うんうん、だちょっとやっぱりしっかりしてる方の方が、うん、まあ、これ人気あるんですよね。だからね、難しいですよね。柔らかさ、一番の柔らかさを求めていけばやっぱりちょっとだけパワーって損なわれていっちゃうんじゃないかなっていうのもあるんで、はい、その戻りがどうしても遅くなったりとかっていうのもあるんで、それのバランスがうまく取れているのがバイフェーズなんじゃないかなって。なるほどですね、まあ、だから伸びる時の時間と縮む時の時間差っていうのもあるんで、その辺が X3 バイフェーズは早く戻るのかもしれないですね、うん、はい、じゃあ、はい、もう一言長尾さんにも打っていただきましたので、はい、ご覧いただきたいと思います。こちらです。はいはい、こちらが、XL の125でございまして、はい、長尾さんはね、うん、まあ、普段もその打球感の方を求めるイメージがあるので、うんうん、もしかしたら逆の感想になるかなっていうイメージもありますね、うん、はい、こちらがバイフェイスでございます、はい、バイフェイスってゲージがね、この 1.24 っていうのが、はいはい、あんまりない数字だと思うんですよね。そうですね、展開も 1.18、24、30、34っていう感じなんで、はい、
はい、ちょっと特殊かなってイメージ、ね、意外とこのテクニファイバーの工場で作ってるもの、はい、そういうの多いですよね。多いです、はい、まあ私も前職ではそうでしたけど、はい、NXT なんかも 1.28 だったりするじゃないですか、はいはい、割とその微妙なところ、はい、まあ、多分 1.3 に合わせにいってるというよりは、うん、作っていってパフォーマンスを考えた時に 1.24 になってるというところなんだな、はい、というところかな、わかんないですけど、はい、試写誤入してるわけではないでしょうかね。で、はい、ではスコア見たいと思います、はい、こちらです、はい、長尾さんの上がエクセル、下がワイフェーズ、うん、まずはスピード、ほぼ一緒ですね、はい、スピンレート、お、やっぱりバイフェーズはちょっとかかっていて、はい、アングル変わらず、そうですね、クリアランス、はい、さっきと同じで上がってる感じですね、はい、距離も変わらず、うん、ということは加藤さんと同じような結果ですね。そうですね、ほぼ同じ結果が出てる感じがするので、はい、スピードは変わらず、回転がバイフェーズはちょっと上がっている、うん、あとは打球感がどうか、さっき聞いちゃいましょうかね。そうですね、はい、こちらになります。手元での飛び出し感、はい、パワー感はどちらにお感じになりますでしょうか。パワー感は X1 バイフェイスがよく感じました。飛んでる感がある、はい、そうですね、はい、では引っかかり感、回転かかってるかなと思われたらどちらでしょう。もうそうですね、 X1 バイフェイスの方がよく感じました。はい、はい、ここ2つ比べての打球感という意味ではどう違いましたでしょうか。はい、そうです、まず柔らかさっていうんですか、言うとやっぱりエクセルの方が良かったと感じますし、はい、やっぱりその多少反発感もう求めるならば X1 バイフェイスの方がいいなって感じました。なるほど、はい、柔らかさだけで取ったならば、はい、エクセルの方がエクセルの方がいいですね、はい、ただなんかちょっと芯があって、はい、柔らかい中にも飛ばしてくれるのがバイフェイス、はい、そうですね、バイフェイスという感じました。はい、この2本かなりお値段の差もあるんですけれども、はい、対象ユーザーとしてはどのように、対象ユーザー、そうですね、エクセルはより柔らかいので、例えばその厚いラケットを使ってよりホールド感とか振動吸収を高めたいって方にとってはエクセルすごくいいと思いますし、はい、で X1 の場合ですと、まあ、厚いラケットだけじゃなくて比較的薄いラケットでも柔らかさの中にもパワーが欲しいとか、そういう方にとっては X1 の方がいいんじゃないかなって感じました。なるほど、はい、じゃあ両方ともポリウレタン系のストリングでありますけど、はい、結構違うストリングス、ね、そうですね、もう比べる、もう思った以上に、私も初めてこう打ち比べたんですけど、思った以上に打感は違うなって感じました。はい、はい、では長尾さんが選ばなければいけないとしたならば、どちらをお選びになりますでしょうか。私でしたら X1 を選びます、バイウェイズの方。はい、わ、はいはい、かりました、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。はい、ということで、はい、加藤さんとちょっと、ね、似たコメントというか、はい、お選びになられたのはバイフェーズ、うん、で柔らかさもエクセルに感じておられるというところになりましたので、うん、はい、やっぱりこの2つ比べると柔らかさだけを取る、うん、まあ、マイルド感、振動減衰性を取るならエクセル、その中に弾き、うん、元気よさを求めるならバイフェーズというところになる、うん、はい、そうですね、うん、でやっぱりナイロンの中で言えば、うん、まあ本当にすごくいいものだと思うんです、うん、で多分今の話聞くと、はい、ナイロンの中の最高峰って言っていいのかな、はい、って思うんですけど、はい、高いですもんね、これもね。そうなんです、だからこれはもう何でしょう、腕を痛めているっていう方、はい、競技系の方含めて、はい、多分もうこれを本当張りたいっていう方はすごく多いと思うんですよ。まあ、テクニファイバーさんも、うん、ナチュラルは作らないと、はい、ナチュラルを超えるものを、うん、その化学繊維で作るんだというのが、はい、テクニカルなファイバーを作る、うん、テクニファイバーという会社であると、はい、なのでナチュラルに取って変わろうとするものですよね。そうですね、はい、だからちょっと立ち位置が違うんですか。そうですね、ちょっとやっぱり、はい、お話、例えば、うん、お張り替えの時に、うんうん、ちょっとお話を聞いた中で、うん、やっぱりちょっと手首が痛いんです、うん、肘が痛いんです、うん、ボールの、そのパワーだけじゃなくて柔らかさを求めて選びたいっていう方にとっては、もしこの2つがあった場合はやっぱりエクセルをおすすめすることが多いですし、うんうん、テクニファイバーの中でって言われたら、TGV、 なるほど、を柔らかさが一番という意味では進めること、ちょっと TGV 持ってきてないで、ね、持ってきてないですね、はい、を進めることが多いです。ただ逆に反発性能であって、そのパワーも含めて求めてっていうことをお話しされたら、テクニファイバーの中で言えば、はい、当然エクサバイフェーズを進めますし、なるほど、バボラの中では、はい、もうナイロンだけじゃなくてやっぱりナチュラルがあるんで、はいはい、ナチュラル変えてみてはどうですかっていうことが多いです、ね、はい、あれこれミスマッチライバルになってます、違います、それぞれの特徴だそうか。いやいや、バイフェーズのライバルで行くならば、はい、エクセル、まあ、バボラさんで行けばですよ、はい、ここの上に、はい、本当のナチュラル、本当、本物、トニックプラス、トニックがありますよね、はい、ますね、とこちらの値段近いですか。遠くはないですね、今のところね。なるほどですね、はい、でこれテクニファイバーさんに、いや、柔らかいだけのものだったらっていうので、はい、TGV が、TGV ありますよ、これミスマッチ、違います、ね、違うですか。 そこではなく一応この違い、はいはい、でも聞かれることも、ね、なかなか多い。バボラの中のナイロン系の一番最高峰は当然エクセルなんで、なるほど、はい、そうすると、まあ、
できるのかわかんないですよ、はい、バイフェイズ VS ナチュラル、はい、まあトニックですよね、はい、でエクセル VS TGV をいずれやるともっといいんですかね、そうですね、はい、そうするとまあ近い中での違いっていうふうになるかも、はい、ただこれが、ウィンザーさんの中では非常に売れている、はい、ポリウレタン、はい、ストリングスの上位2機種であることは間違いないですからね、売れてます、間違いない、だから、はい、バイフェイズ買ってて、いやもうちょっと柔らかさを強調したいなという方はエクセル、もしくは TGV、はい、エクセル使われてて、いやここに元気よさとか、うん、もう少し飛びが欲しいなといくとトニックいくかバイフェイズいくか、そうですね、っていう選び方、はい、まとまりました、まとまりました、はい、よかった、はい、はい、あれバイフェイズ、あ、黒ですね、はい、これちなみにちょっと今黒持ってきたんですけど、エクセルも同じように今黒出してたり、うんうん、青出してたり、青もありましたっけ、はい、で、はい、バイフェイズについても、はい、一応ちょっと取り扱いないんですけど、赤も展開としては取り扱いないですね、ないんですけど ね、一応3色ありますから、ね、はい、取り扱いないですね、ないんです、わかりました、はい、ということで、やってまいりましたけども、結構これ、はい、あの皆さん、あのここがライバル、うん、ガチンコかなと思いきやちょっと違うところもあるけれども、そ、ね、まあ、その差っていうのがどう出るかなっていうのを、はい、うん、まあ、上位2機種であることは間違いないですか、ね、間違いないです、はい、はい、ということで今日やりましたけど、はい、大丈夫ですかね、大丈夫です、この番組お蔵入りになってますからね大丈夫ですね、はい、ということで今日は、はい、ライバル対決で、はい、テクニファイバーのエクサーバイフェイズと、はい、はい、バーバラのエクセルで、はい、はい、対決しました、はい、ぜひ参考にされてください、佐藤さん、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。